今シーズン人生初のキャプテンに就任した上村修平選手。ユース時代からですね、所属している上村選手ですが、ロアッソ一筋17年。入団した当初は、ここまで長く在籍するとは正直思っていませんでした。いい時も悪い時も知っている上村選手ですが、去年の天皇杯の活躍も評価されたようで、去年のシーズン終了後、他チームからオファーが来たとのことです。しかしね、そんな、いいオファーも必ずあったと思うんですけども、そんな中で上村選手はなんとロアッソ熊本を残留してくれました。今年は平川選手、そして島村選手と去年活躍した選手たちが移籍してしまったので、キャプテンとして、そして中心選手として今年の活躍を期待されています。ぜひですね、今年も、去年、一昨年と熊本、ロアッソ熊本で大いに盛り上がりました。今シーズンもキャプテンとしてチームをしっかり引っ張ってもらって、熊本のみんなに希望を持たせてもらえたら嬉しいです。上村修平選手、頑張ってください。